その汚い布巾、まだ手で洗ってる？それもう完全にやめた。油ギトギトの布巾、料理中のベタベタ布巾、正直洗濯機に入れたくないよね。しかも手洗いとか無理すぎる。そこで見つけた手のひらサイズのミニ洗濯機。使い方は超簡単。55度以下の湯と洗剤を入れてボタンを押すだけ。あとは放置したら勝手に綺麗にしてくれて、なんかコーヒー牛乳みたいなん出てきた。しかも泥だらけ靴下、雑巾、メイクパフ、洗濯機に入れたくないやつ全部これで解決。ゴシゴシなしで。これはやばない？充電式、防水でどこでも使えるの。神すぎん？これ持ってない人損してるレベル。今お得なクーポンあるうちに本文チェックしてみて。